皆さん、こんにちは。銀河高原ビールの岡です。私はいつ飲むか、誰と飲むか、どんな量に合わせて飲むかによって、飲むビールをいつも変えています。自分の醸造所のビールも好きだし、国内外の、他社さんのビールも大好きです。なので、お気に入りのビールを一つだけ紹介するのは、とても難しいかなと思います。そこで今回は、比較的どんな時間にもしくはどんなオケージョンでも、楽しんでいただけるビールを一つ紹介したいと思います。それはこちら、ハーベストムーンさんの、ピルスナーです。ハーベストムーンさんはシュバルツが有名ですが、ピルスナーも、しっかりした、ビールだと思っています。ビールの色はですね、ストローからゴールデンですね。そして最初に作る香りはハーブ、干し草、ですね。あとちょっとトーストとその裏に青りんごのようなフルーティーな香りがします。口に含むとハーベストムーンさんらしいじわっとしたモルトの甘み、あとはドイツの白パンを思わせるような、トーストのちょっと甘いような、香味ですね。で、最後が、ホップの苦みがじわじわっとくる。それでいて、フィニッシュはドライでクリスプ。とてもバランスの取れたビールだと思います。クラフトビールというと、最近では IPA を思い浮かべる方が多いと思いますが、春のまだ涼しいこういった日は、このようにボディのしっかりとしたピルスナーもいいんじゃないかなと思います。美味しい。国内外にたくさん尊敬するブルワーさん、いらっしゃいますが、一人挙げるとすると、私は、アメリカ・ニューヨークにある、ブルックリン・ブルワリーのスティーブ・ヒンディさんを挙げたいと思います。それはですね、彼のビール作りは、もちろん素晴らしいと思いますし、それだけではなくて、彼の会社の経営、そしてクラフトビール業界全体を考えている姿勢、ここにとても影響を受けています。彼に一番影響を受けたのは、最初にこの本を読んだことがきっかけです。クラフトビール革命という本ですね。私にとって一つの教科書になっていると思います。クラフトビールに関心のある方は、ぜひ読んでいただけると嬉しいです。そうですね。仕事をしてビールを片手にゆっくりしたいときは、ノラ・ジョーンズとかジャック・ジョンソン、アデル、そういった曲を、よく聴いたりしますね。私実は落語が、とっても好きなんです。ジャンルにこだわりはなくて、江戸落語、上方落語、創作、古典、何でもよく聞きます。また東京へ出張へ行った時は、仕事の後にこっそりと、上野とか浅草に、話を聞きに行くこともあります。
最近よく聞いてる話し家さんは、桂枝雀さん、ですね。ちょっと古い、前の時代の、方ではあるんですけれども、上方落語の、伝説の方です。桂枝雀さんはですね、実は、私と同じ高校出身なんです。そんなこともあって、個人的にはとっても親しみを感じてまして、よく家で YouTube で、話を聞いています。クラフトビールを片手に落語を聞いて大笑いすると。これが私の、最近のマイブームです。今の醸造所でコラボの経験はないんですけれども、もしコラボをやるとすると、どこかな。例えばドイツでしたらシュナイダー、イギリスでしたらサミュエル・スミス、アメリカでしたらシラネバダ、オデイル、伝統的に良いビールを作っているところにはとても関心があります。もちろん革命的なビール作りを、やってらっしゃる醸造所も関心はあるんですけれども、クラフトビールのブームが来る前から、ずっと美味しいビールを作っていらっしゃる醸造所というのはやっぱりその理由があると思うんですね。なのでもしチャンスがありましたらこういった伝統的な醸造所と何か一緒にお仕事をして、ビール作りの哲学に触れてみれたらいいなと思っています。今私たちビール醸造所にとっても飲食店さんにとってもそしてビールファンの方にとっても今はとても辛い時期だと思っています。中でも医療従事者の方々は私たちよりもはるかに大変な状況の中、とても頑張っていらっしゃると思います。本当に頭が下がります。今、私たちが、家にいなければいけない環境では、どうしてもできることが、限られてしまうと思います。でも、電話とか SNS とか、ネットを通してお互いに声を掛け合って、この辛い環境を、乗り越えることができればと思っています。また、その困難の励みに、このクラフトビールが、少しでもお役に立つことができればと思っています。ぜひ、お家で、クラフトビールを楽しんでみてください。そして、またいつか、一緒にビールを飲むことができればいいなと思っています。ありがとうございました。